はい、こんにちは、てっちゃんです。ドラクエテクトやっていきましょう。第130回闘技場、4日目ですかね。キネマ成績が8勝1敗となっております。一番下いいな、一番下がいいな。ここですかね、マデュラ。マデュラでしょうかね。ロートはいいけどソロは嫌だよって言ってるのに来ると。ゼシカ、逆にゼシカを魅了取るか。はい、対戦よろしくお願いします。順番、一番あいつ、マジでもさ、あれは耐えるよ、あれは耐えよ。こんな感じで、これで、これはまあここだね。ここだね。多分下下がってくるでしょ。で1番で2番誰、2番この子なん、マジ。そうですか。で3番、で身で取っちゃうかな。身で取っちゃった方が無難だな。身で取っちゃうか。ここに上がって身で取ります。これはここしかない。で3番はどうすんの。これ3番はエターナル、これこんな感じかな。でも どっちも入るなこれな。こんな感じするよ。じゃあこれじゃかわいそうか、さすがに。いやどっちみち一緒か、どっちみち受けるんだから一緒だな。これここに来てやって、ここに上がってカバーされながら打つ、そんなんでどうでしょう。でイオは、負傷ってね、こっちの方来るな、イオは。で、あいつな、これさ、これ1個出るか、ここ出るか。で牽制飛ばさせる、これエターナル入るんじゃないから。でこっちに出ることによってロトは、こっちに打ってくる。あ、打ってこないわ、どっか届かないか。これは、ゼシカここにいる状態でね、ここにいて、こっから不死天雷ってわけないもんな。こっからだな、こっから不死天雷あっちだな。どうするかなこれ。いいよ、剣線がまずいもんな、剣線まずい。こっちをガード入れるってパターンはどう。こんな感じにする。最初のビームが痛いんだよな、最初のビームだな。で魅了取る。でこれは不死鳥天雷って感じか、ここでな。こんな感じで1、2、3、こっちが回ってくる。でファイヤーの、ファイヤー打ってサラサラで落とせるって気はするけど、じゃあこの形にするか。1番はこれです。これで、こうだな、こうだな。でここに来てビーってしてもらうでしょ。こっちが来るって、ここだと思うけどね。ビーで2番がスナイプを打つ、1、2、3、4、1個出てスナイプでいいかな。で3番が不死鳥天雷来る。で、あ、それで4番なんだ。あ、それで4番なんだ。あー、よくないな、よくない。B 受けて、B 受けて、不死鳥天雷、それで落ちる感じがいいかな。じゃあどっちかというと B 受けて、これすることによってここでエターナル打ってくれる。これは間違いない。これで落ちる。
もう完璧だね、それでね。不死鳥エターナル、エターナル選ぶ、間違いない。それでいいんじゃないかな。で、ここでしょ。で、こっち側に上がって、こっちから撃つ。で、これに関しては、むき出しになったデンデンしかいないから、デンデンに打ち込む。4番。5番、こっち進んでサラサラする。6番。6番はなくなっている。7番、右にずれて、灼熱撃ってロトを落とす。8番は、届かないんだ。じゃあこっち来ちゃうな。ここで撃つと。まあ、一騎打ちといこうか。そんな感じ。下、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 オッケー。落ちるか、あそこ。あそこ落ちるかな。エタナル、エタナル、さよなら、ありがとう。まあいいでしょう。すべてはこれのため。これしかないのか。こっちがあるか。こっち側もある。どうしよう。ギラ、何持ってんだっけ。メラギラだっけ。なんだっけ、何持ってんの。ギラ、ギラ、メラギラだな。メラギラ、メラ、メラギラ、メラギラ。ギラがダメだっけ。どっちも OK か。じゃあ、これ出ちゃう。出ちゃう。灼熱落とせるよね。落とせるな。大丈夫だな。あそこまで行けば大丈夫。ナイス。よっしゃ。よっしゃ。でね、耐えろ。でね、耐えろ。よっしゃい。ありがとう、でんでん。これだ。やめろよ。ゼシカだぞ、ゼシカだぞ。よっしゃ、ビーム。ビームでいいんだ、ビームで。よっしゃ、よっしゃ、よっしゃい。これ。これ、これ、これ、これ。これ、はい。ミスとかやめてな、くだらんから。こっち側回って、これ。これどうするかな。ゴッドでも、いや、ダメだ。こんな時だって。いいよ、ナイス。ナイス。あ、ふざけんなよ。これ魅了したキャラにさ、打ち込んでまた魅了っていうのはあれにしてほしいか、ほしいけどね。まあ今のパーティーはあれでしょ。あれが一番ですよね。あれ以上あれ以下でもない。2戦目、イルーシャ行っとくかな。アンルシアだな、やっぱな。アンルシアの、まあまあまあ、まあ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 、ヤマトのオロチの5連撃を食らうがよい。劣化のオロチ、射程1な。はい、対戦よろしくお願いします。射程1で食らうがよい。これ左側ですね。左側で。でもギラーがあるからな。ギラーがな。で、右側のメラー耐えらんないんだよな。123って感じか。ウォーター。ウォーターで多分複雑出る。間違いない、あれは。まあ、こっち側ですね。これはね。こんな感じでしょうかね。1番。これどうすっかな。これプサロッチもマターの範囲だな、ここな。あ、この下があるのか。この下があるか。これでいいか。
1番ギョッピン、あー切り上げじゃないのか、あーこと、あー連撃だ、あーよかった連撃じゃん。1番、2番、2番はL 字魔剣だね、こっから L 字魔剣だねこれね、あここで L 字魔剣あるなこれ、あーこれ L 字魔剣あるな、うん L 字魔剣あるね、でも、うん、まあそこで、あでもそこまで耐えてほしいんだよな、そこまで耐えてほしいんだよ、 L 字魔剣終わるなこれ、多分落ちるな、うーんと誰かいい、これはこれは切り上げ来てしまう、あそれでいいか、でメラ激減狙う、うんでもゴッド迎えたいね、うん、あとこれでいいか、これいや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 連撃か、ちょっと待って、不屈が出て、だって連撃出ちゃえばいいわけだから、ちょっと待って、これ剣戦の場所ってない、剣戦の場所ここだ、あ違うダメだ、ここは L 字魔剣か、うん入ってないんだけどね、これにするか、うんこれでいくか、これでよくって1番うんと切り上げだね、これ切り上げですね、切り上げ、2番剣戦飛んできます、こっから剣戦だね、うん剣戦、3番どうすんのこれ、ギガデイン来ちゃうんじゃない、不所天雷の範囲だよね、あ不所天雷の範囲だよね、だここで来ちゃうからこれダメだな、ダメだやっぱこんな感じになっちゃうな、うんまあまあこれでいいや、で4番でウォーター打つ、4番をでもさこれさ、もしくはあこれさこっち出たらさウォーターの範囲になっちゃうな、うん、だから下がってあのロイヤルソード、ロイヤルソードもしくは、ギガデイン打たれます、ロイヤルソードだともう あれが落ちるから、キサラナイトが落ちるから、うん、で下がってウォーター打ちます、で複数が出てる状態なんでオロチに任せる、あればでこっちはテールハンマー打ってもいいんだよな、正直なウォーター打ってゴッドで、アンルシアやっちゃうか、どっちかというと、でこっち側は、ヤマトノオチが回ってきて、ピサロッチはどっかだ、ここだね、ここだから 1,2,3 届かねえじゃんマジ、どうなってんだよ射程1って、どうしよう、こうしとく、これもこれでも変わらんよな、うん、多分ここで打ってくれると思うんだよな、で下がってここからウォーターでいいよな、でここだったらそのまま噛みつけばいい、でデンデンは生き残ってるよね、でも混乱取りたいんだよな、混乱、うん、でこれウォーターが多分ね通らヒャド通らないんだよな、そうだすげえな、激減範囲がメラが通るのか逆に、あそこはもったいないとこだな、でも混乱取るしかないな、エピサロッチが生きちゃう、これどうする、エピサロッチ、ここに来てる、エピサロッチどうすねえ、まあ、あとは生き残ったメンバーでやっていく、切り上げ、あ生き残れるんだ、生き残れるんだ、ちょっと待って、これで1回だよな、1回、だったら場所ここじゃない方だったな、あでもここしかないのか、1回連撃でだってあれダメだよな、1回2回3回のあれでやる、あっちやる、キサロに届かないもん、あれがテールって射程1だよね、
そうだよな、うん、届かないんだよな。うん、でこれ頭割りやった時にギュメッチがちょっと怪しいんだ。これ入らない可能性あるんだよね。だったらギュメッチを落としちゃう。でサラサラとサラサラで3回まで落ちるから、3回まで落ちる。でギュメまで落とす。で疾風山あれがあるから、でアンルシア落とす。で右側は混乱を狙う。それですね。それしかないわ。あ、これはここでもいいのか。これじゃあここで一回打つか。これはさちょっと邪魔じゃね。こっちにしとく。で神竜上がってさらさら打つ場所を確保。これ入らないとかやめてな。マジくだらないから。それ前出すぎ出すぎ出すぎ。あー、オッケー。よしよし、これでオーロラで OK。 でオーロラ行って次ギュメッチのさ、ちょいちょいヤマトのうちのあれで落とせるかどうかなんだよな。灼熱でな。ナイス、いいぞ。でこっちが来る、こっちが来るよ。ウォーター嫌いなんだけど、ウォーターで落ちちゃうよこれ。これちょっと違ったか、場所。ピサロナイトの場所が違ったね。ちょっと場所違っちゃったね。カバーしてもらえばよかった。で、まあ、ヒャド、まあ、どっちも落ちるけどな。スナイプの方なんだ、しかも。スナイプか。で、これ混乱取ると。いくぞ、全員生存いくぞ、全員生存いくぞ。いいぞ、入った、ナイス、マジナイス。全弾入る。あざーす。あざーす。ヤマタノオチ落ちないのかな。ワンパンされないかな。ヒャド大弱点だけど。ヒャドデイン大弱点。テンション1たまった。向こうのゼシカがな、あれだ、何突だったかな。はい、3戦目。意気揚々な3戦目。ワンコ角あり行く？いや、ここか。まあ、ここでもいいね。一番下行きたいけど。一番下。一番下行きたい。いや、バレリア行きたいなんで、この、心もね、行っときたいは行っときたいね。けどね、一旦目持たないんじゃない？これ、うちパーティー。さすがにね。こんなとこ行ってみる。こんなとこもまあ強いよね、普通にな。ここもまあ強いな。踏みとどまりありつつ不屈の男。今日の PVP もそうだったけど、3回ぐらい踏みとどまったからね、キャッツは。まあまあここ行くかな。ここもまあいいけどね。まあソロ用には、まあソロ用でもあんのか、うちは。バーン用ではないのか。まあここ行こうか。ここは一番強そうだ。アンルシア3突。ソロ5突。5突ってだけで強いわ、ソロは。まあ1番キングレオでしょうね。で、2番でソロが来てくれると嬉しいんだけど、アンルシアじゃなくて。3突だったから早いかな。
ソロはそこまで速くないんだよな。デンデンのあれが使えないんだよね、こんな固まっちゃってると。2番ソロお願いします。よし、であとは死んでもいい。そんな今日この頃です。こんな感じね、うん。まあ1番これ当たってしまう。これ言ってもデイン、あ、まあ方向でもあるかもしれない。あ、方向まずいか。ちょっとね、これ逃げるとかあるか。ここしかないじゃん。うわ、ここしかないじゃん。どうするこれ。方向来ますね、方向。まず、1番だよな、1番。で、デインのは使ってこないから、縦の方向、おたけび、これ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 。これでその後、剣戦来たらやばくないか。落ちるよね、さすがにね。これ、ここか。ここ OK か。ここ OK じゃない？ここだと、縦3が無理だから、中央なんとかなんとか。ね。で、これ、ああ、これ完璧。これ完璧です。うん。で、もう2番目、あ、2番で、まあ、耐えてくれるか。まだ、2番もね。で、3番で落ちるって感じが一番もう理想的じゃん。ここ。あと、デインとギラ。デインとギラ。うん、ギラは2マスだよね。あ、剣戦か。剣戦があるのか。ああ、剣戦ですね。剣戦と、で、あとはギラ。ギラはワンパンされないんで、うん、まあまあ、うん、そうだね。うん、うん、そうだね。ここでね、ここで剣戦で、とどめさせていきますね。で、混乱はソロ取れてる状態。アンルシア。で、これか。こいつか。ああ、こいつか。え、これさ、でもさ、大義でね。大義だから、当たる。当たる。うん、これも混乱取ってくれ。混乱、混乱でアンルシアから行くって感じ。不屈やつは知らんという感じかな。で、この子を向けたいか、どっちかっていうと。アンルシアここの状態だから、ね。3番来て4番。4番ここから、わら打って、ちょっと待ってよ、これ入るな。これ、ここの、ここでしょ？だからこっち側出ないけど。だからこの、あーんと。で、この子がさ、届かんのよ、アンルシア。ここにいんのに。ここにいるのに。何やってんの、お前。ほんとに。で、ブラッディスクライド。ブラッディスクライドごと縦に貫きたいな。ブラッディスクライドはドルマーですよね。うん、あとは届かない状態ですよ。3マスだったら、うん、4マス。4マス。アンルシア、水木デシカが、あ、届かんのよな、お前。何やってんだよ、本当にさ。ウォーター打つ。ウォーター打つ。ここだからね。で、ここに打っちゃダメだから、こっから打つしかないのよ、ウォーターね。こっから打つ。で、こっから灼熱打つ。あ、もう一個出たいな、せめてな。もう一個出たいよ。1,2,3。で、あねえ。灼熱、不屈、不屈さっき出たんだよな。これさ、今、アンルシア何？三突だっけ？三突か。さっきのアンルシア何突だったっけな？さっきも三突だったかな？だから、ウォーターで落ちてくれたら嬉しいな。ウォーターで落ち、不屈出る。灼熱で2回目で3番目、4番目でサラサラって感じ？まあそんな感じかな。これここしかないか。もしくはこっち。ここは？ここは？これは？届かん！ここに届けっての。ここに。本当にお前は。まあこれでいいか。神竜が3マス動いて。多分ブラッティスクライド。ブラッティスクライドどこで打ってくる？ウォーターはこの場所から。いや、一歩出んのか。一歩出るんだな、うちな。ウォーター。一歩出て、向こうの射程4のあれだから、ドルマ、ドルマがだ、弱点な子、等倍。等倍。等倍。半減。だから、ここに行きます。ここです。そこか。そこは良くないね。だから、こんな感じにします。で、ここで打って、この子をここに固定する。ゼシカはここ。ここから打つ。ね、ここからワラ打つ。したら向こうはここからしか打てないから、
固定する。うん、そんな感じですかね。灼熱をこっちから打つ、灼熱打つ、サラサラで落とせればいいけどな。タダン打ちたいな、タダンな、打ちたいな。こんな頼むよ、こんな頼むよ。よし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 、はい、もう全部計算済み。取れなくてももう混乱だから、ここで落ちる。ありがとう、ありがとう。しゃあないな、これわら。あー、やっぱ不屈でないか。あー、ダメっすね。じゃあ多段打ち込むかね。多段ゴッドで落とすしかない、これは。ゴッドで落とすしかない。ラティースカイ、ここね、こっち先ね、これゴッドで落とすしかありません。タリンから、それはタリンからね、はい。で、次のライオン丸がソロを起こします。それ間違いないな。1、2、3、4、あ、かろうじて届くのか、ヒュンケルに。1、2、3、4、4マス移動で。これ見とこう、守備力530714だよ。これソロ殴らないよね。今までの定説だと守備力低い方に殴るっていうパターンでも、なんかあれか、あれ持ってるんだっけ、ダメージ軽減みたいな、なかったっけ。でこれ劣化の落ちっか、落とせんじゃん。いや、これ落とさなくていいんだよ、マジで。これヒュンケル狙ってもらった方がいいんだけど。これで麻痺でいくか。あ、これか。いや、これはね、ソロ起こしちゃいけないから。え、これすみません、逆転してないよね。654、あぶねー。これでいいっす、これで。ここ取れよ、ハゲ。首5個あんのになんで取れねえんだよ。計算づくなんです。それはまあいい。それもうここまで計算しなきゃいけないかなって本当にさ毎回思うけどさ、おかしいんだよなこれ。やばくね、これこれやばくないですかね、これやばくないですかね。半減、まさかヒュンケル魅了されないよね。30%、いやーしないんかい。そこするとこなんだけど、マジで振りだったんだけど、振りだったんですけど。これここ、でサラサラ、やっぱな、回復あると思った。これが届くか、届くか、届く、ナイス、届く。しー、これもこれで最高ポイントですね。このパイオティア相手にはこれでしょう。これ以上もこれ以下もないという感じです。必要最低限。はい、というわけで3戦終わりました。4日目終わりまして11勝1敗となっております。本日の動画は以上となります。また次回の動画でお会いしましょう。